ひよっこパイロットが撃墜王を目指すモッキーのエースパイロットを見ていただき誠にありがとうございます。今回の DCS ワールド P47 サンダーボルトは夜間の着陸とそれに伴うライトなどを紹介したいと思います。キーボードやフライトスティック X56 フォータスを使った例も紹介していきたいと思います。まず最初にライトの付け方ですが、今時の車みたいに周囲の明るさを検知してライトをつけるオートライト機能など昔の飛行機なのであるわけがありません。マウスではなかなか操作しにくい場所なのでキーボードを使い明るさのコントロールをします。キーボードではインストルメントライトの増加が右シフトキーと N キー、逆にライトの減少が右コントロールキーと N キーです。X56 ではロータリー2に設定してます。フラッシュライト、懐中電灯はキーボードでは左オルトと L キー、X56 ではモード M2 にしてから TGL2 ダウンに設定しています。懐中電灯はマウスの動きに合わせて照らすことができます。コックピットの計器を照らすのがこのコックピットライトです。キーボードでは照明をつけるのを左シフトと L キー、消すのは設定されてないようなので左コントロールと L キーに設定しています。X56 では M2 モードの TGL3 アップに照明をつける、TGL3 ダウンに照明を消すを設定しています。このコックピットライトは非常に厄介です。できれば使いたくありません。理由はこの照明は7秒くらいしか持ちません。自動的に照明が消えてしまうんですが、その後スイッチを押しても照明は切れたままになってしまいます。さらに問題なのがコックピットの計器を照らしている照明も徐々に消えていきます。今5倍速で流していますが、このようにだんだんと消えていきます。理由はコックピットライトおよび計器のサーキットブレーカーが飛んでしまったということです。まあ個人的にはそこまで忠実に作らなくてもいいような気もするんですけれども、このゲームはかなりリアリティを追求するので、まあ多少致し方ないかもしれませんね。このように照明が完全に落ちてしまった場合はブレーカーを戻す必要があります。サーキットブレーカーのリセットはマウスで直接押し込むか、キーボードのキーが設定されていないので他に割り当てられてないキーを設定する方法があります。ちなみにモッキーは C キーを割り当ててます。X56 では M2 モードの TGL4 アップに設定しています。次に識別ライトです。ちなみにキーボードのキーの割り当てはありません。マウス操作かキーボードのキーを独自に割り当てる必要があります。赤、緑、琥珀色が点灯します。また設定色のスイッチを下に下げ、キーイングスイッチを押すことによりモールス信号を打つことができます。設定色のスイッチを上に上げると常時点灯になります。最後に夜間着陸に関して説明しますが、細かい内容はすでに配信している動画の着陸編を見ていただければと思います。今回はライト関係と最終ランディングについて説明したいと思います。ウィングポジションライトをオンにします。キーボードでは U、X56 では M2 モードの TGL1 アップに設定します。
テールポジションライトをオンにします。キーボードでは I、X56 では TGL1 ダウンに設定しています。ランディングライトをオンにします。キーボードでは L、X56 では TGL2 アップに設定しています。次に着陸装置、車輪を下ろします。キーボードでは車輪を下ろすのが左コントロールと G キー、逆に車輪を上げるのが左シフトと G キーです。X56 では M1 モード TGL1 アップとダウンに設定しています。速度が200マイルを切り、最終アプローチ段階になったところで、フラップレバーを下げて、フラップを完全に下ろします。キーボードでは、フラップを下げるのを左シフトと F キー、X56 では K1 アップに設定しています。フラップを下げると急激に速度が低下しますので、時速150マイルを維持することを意識してスロットルを調整します。夜間の着陸は昼間に比べてさらに難しくなります。周囲が暗いので滑走路からの高さが分かりづらく、思った以上に高度が下がってしまって激しく車輪を滑走路にぶつけてバウンドしたり、最悪主脚を折ったりします。そのため着陸は滑走路までの状況と速度計、高度計、昇降計を確認しながら慎重に降りる必要があります。あまり急激に高度を下げると車輪がバウンドしてしまうので、ゆっくり高度を下げます。速度が90マイルを切ると機体が沈み込みます。やや機首を上げてギリギリの高さを維持して、主脚と尾輪の3点で着陸するようにします。ここはつま先ブレーキではなくラダーを使いながら滑走路に収まるように操作します。あとはスロットルを戻して減速していきます。ある程度スピードが落ちたら両足のつま先ブレーキをかけます。急ブレーキだとお尻が上がってしまうので、軽く叩くようにブレーキをかけます。いやー、この夜間着陸はかなり難しかったですね。何度も失敗したんですけども、やっと着陸することができました。さて、着陸編はいかがでしたでしょうか。次回は P47 の武装編をお届けしたいと思います。また不定期ながらコンテンツを増やしていきますので、よろしければチャンネル登録をお願いします。最後まで見ていただき誠にありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。